青木ぶってるような感じで拍手してその感じであこないでしょ急遽 T シャツ差し出して引こうと思ってたのになんかあれと一緒にもうちょっと下がってこいよ。もうちょっと下がって。でそこ危ないわ。やっぱりもうちょっとここか、もっと下がって下がって下がって。危ないわ。でも下がるな。下がって。やります。
おいしさ